中国、近平が恐れる F-35 戦闘機ですが、いよいよ、日本も、空母化で極東最強へ完成しつつあります。今回は、護衛艦出雲、加賀の現状と F-35B 戦闘機艦載での極東の安全保障を詳しく見ていきます。中国が台頭している今、レッドラインスレスレだよ。日本の海上自衛隊においては、この2023年時点で保有している最大の規模を誇る艦艇が、ヘリコプター搭載護衛艦、艦首記号、DDH と呼ばれている出雲、型で、1番艦、出雲、と、2番艦、加賀、を運用中である。この出雲、型の、出雲、と、加賀、の2隻は、設計、建造、そして前者が2015年、後者が2017年に収益を迎えた時点では、すでに海外の報道では、主としてヘリ空母と見さされており、全通式の飛行甲板を当初より装備していた。海上自衛隊において初めて全通式甲板を採用した艦艇は、出雲、型の前級にあたるヒューガ、型の1番艦、ヒューガ、が2009年、2番艦、伊勢が2011年に就役したのが始まりであり、この拡大版が、出雲型と位置づけられている。しかし、日本の海上自衛隊の艦艇の中で、初めて、ヘリコプター搭載護衛艦、艦首記号、DDH と称されたのは、艦尾に、広めの飛行甲板を備え、格納庫に、3機の回転翼機を、収容可能な春名型で、1973年以後、春名と比叡の2隻が始まりである。その後、春名型の後継艦として、同様のレイアウトを持つ、つまり艦尾の広めの飛行甲板と格納庫に、3機の回転翼機を収容可能な白根型が、1980年以後に、白根と鞍馬の2隻が建造され、ヘリコプター搭載護衛艦、艦首記号、DDH を引き継いでいった。春名型2隻は、2011年3月、白根型2隻は、2017年3月までに、それぞれの役割を終え、老朽化に伴い、すでに退役をしたが、ヘリコプター搭載護衛艦、艦首記号、DDH とはいえ、艦の前方の見た目は、通常の汎用護衛艦と大差がなかった。これは、ひとえに、当時の日本においては、いかに、ヘリコプター搭載護衛艦、艦首記号、DDH を標榜するとはいえ、完全な全通式の飛行甲板を装備した艦艇を建造した場合、それらが航空母艦と非難されることを厭う考えがあったと思える。そのため、海上自衛隊の艦艇としては、輸送艦、海外ではドック型輸送揚陸艦と見さされたとして、1998年から、今も、3隻が、収益中のオスミ型の方が、当初のヘリコプター搭載護衛艦、艦首記号、DDH よりも広い飛行甲板を備えている。こうした今考えれば、不可思議な設計は、かつての日本では、政治的に自衛隊が保有すべきではないとされた兵器として、大陸間弾道弾、戦略爆撃機、攻撃型航空母艦が具体例とされていたことを踏まえたものであったと想像される。今も、こうした政府の見解は、完全に見直されたわけではなく、出雲、型が収益した後には、たびたび、大手のマスメディアにおいても、今後、固定翼機を運用可能な、事実上の航空母艦となる、可能性が指摘されたが、その度に、時の政府は、こうした報道を否定してきた。そこには、やはり、航空母艦の保有を認めることは、自衛隊が掲げる専守防衛という範囲を逸脱する行為であるとの、政治的な判断が介在していたことは明白で、これを実現するには、日本の安全保障環境の変化と、運用可能な航空機の両者が揃う必要があったと思われる。
運用側の海上自衛隊としては、旧ソ連が1991年に自然崩壊する以前の1980年代には、その海軍における航空母艦等の航空戦力に対抗するために、当時、イギリスインド海軍で運用されていたシーハリアー1式の短距離離陸、垂直着陸が可能なストブル機の採用も、俎上に上がってはいた。しかし、これは、結局実現されることはなく、その後に、初めて、全通式甲板を採用した、ヘリコプター搭載護衛艦、艦式号、DDH としてヒューガ、型が、2009年から、就役を開始した時期には、旧ソ連は崩壊済みであり、ストブル機の採用の必然性も薄れた感はあった。そして、ヒューガ、型に続くヘリコプター搭載護衛艦、艦式号、DDH として、出雲、型の、出雲、が2015年、加賀、が、2017年に就役を果たすが、今度は、その3年ほど前の2012年に、中国海軍が、初の航空母艦、遼寧を就役させてきていた。これを契機に、日本の周辺の安全保障環境には、中国海軍の航空母艦という明確な悪化要因が顕在化したこととなり、ついにに日本でも2018年末の30機の防衛計画の対抗でストブル機を運用可能な状態に既存の艦艇に改修を施すことが示唆されるに至った。こうした中国海軍の台頭による日本の安全保障環境の悪化と並行して、アメリカのロッキード・マーチン社製の F-35 ライトニングは、2015年7月から短距離離陸、垂直着陸が可能なストブル機である B 型の運用が開始されたことも大きいだろう。前述の30機の防衛計画の対抗に基づき、より具体的に、その内容を具現化する表記が行われた31機の中期防衛力整備計画においては、短距離離陸、垂直着陸が可能なストブル機の運用に向け、出雲、型護衛艦に対して航空母艦化改修を施すことが記述された。こうして、海上自衛隊の出雲、型の航空母艦化は確定事項となり、5年に一度の大規模な点検作業の時期に、2隻それぞれが合わせて、都合2度に分割された航空母艦化改修を施される最中に、今まさに置かれている状況である。日本がそうした状況を迎えている中で、中国海軍は2019年に2隻目にして国産初の航空母艦三島を就役させ、さらに昨年2022年6月には3隻目となる福建をも進水させており、このペースは前世紀の旧ソ連の供与も大きく上回るものと感じられる。こうした中国海軍の増強と呼応して、中国は南シナ海や東シナ海へのこれらの軍事力を背景とした支配力の強化を目に見える形で推進してきているため、以前であれば国内でももっと批判されたであろう出雲型の航空母艦化も比較的順調に推移している感が強い。それでも日本政府のスタンスとしては、かつての冷戦時代の政治的に自衛隊が保有すべきではないとされた兵器、大陸間弾道弾、戦略爆撃機、攻撃型航空母艦には変化はなく、出雲型は攻撃型の航空母艦ではないゆえに保有が許容されるとの認識に変化はない。出雲型は艦の規模としては海上自衛隊が現有する艦艇の中で最大であり、基準排水量19,500トン、満載排水量26,000トン、全長 248.0メートル、全幅 38.0メートルを誇り、これは、よく、太平洋戦争時の正規空母であった、飛龍をもしのぐといった表現を目にする。しかし、現代の艦艇と、
太平洋戦争後時の艦艇の排水量等を比較しても、個人的には大した意味はないと思え、今の時代の同様な用途の艦艇と比較することが、その能力を判断するにあたっては、最も賢明な方法ではないかと感じている。その意味で出雲、型にほど近いと思えるのは、イタリア海軍の航空母艦のカブールであり、こちらは、基準排水量 22,130 トン、満載排水量 27,100 トン、全長 236.5 メートル、全幅 39.0 メートルと、各数値、ともに、近似値で2008年に就役した艦艇である。さらに、イタリア海軍の航空母艦、カブールは、艦載機として、固定翼機は、短距離離陸、垂直着陸が可能なストブル機として、AV-8B、ハリアー、II、そして F-35 ライトニング B 型が運用可能であり、その意味でも、よく似た艦艇であると言えよう。カブールは、これら AV-8B、ハリアー、II もしくは、F-35 ライトニング B 型を、最大で12機収納する能力を有しており、出雲、型が、F-35 ライトニング B 型を、10機前後の収容機数とすると考えられていることとの類似も顕著である。出雲、型と、カブールとが大きく異なる点は、後者は、陸上兵力を揚陸させる機能も有している点で、300名強の兵員と航空機収容スペースをすべて使用すれば、24両の主力戦車、もしくは、100両の装甲車を積載可能で、4隻の小型上陸用舟艇も搭載できる。こうした、カブールの使用を鑑みれば、海上自衛隊でも、すでに、1988年から2003年にかけて、3隻を就役させた、大隅型輸送艦の後継艦は、そうした機能を盛り込んだ艦艇となるのではないかと、個人的には想像している。